車大好き僕のラジオ、皆さんこんばんは。クルームソフトです。7月24日日曜日、いかがお過ごしでしょうか。今日なんとですね、第50回目の記念すべき、番組放送になりました。皆さん本当にいつも聞いていただきましてありがとうございます。50回って聞くのが自分自身が本当驚いちゃうんですけどね、50週1週もね開けずに続けてきたと思うんで、本当によくやったなと。最近ではね、本当皆さん再生回数がすごい伸びてきましたので、皆さんに感謝しております。ありがとうございます。引き続き、本クルーズソフトチャンネルをどうぞよろしくお願いいたします。では早速ね、1週間の、自動車のニュースをお伝えしていきたいと思います。7月20日の日にですね、 BMW グループが中国ですね6月の新車販売台数結果発表しました。中国でね売れてるんですね。この BMW グループっていうと、ミニも含むんですけども、総販売台数が、ね、4万5300台ということで、前年同月比の 12.8% 増ということで、なんか2ヶ月ぐらい連続でね車が売れてるそうです。でこの BMW グループではね、中国にパートナーの会社を持ってまして、合併会社を持ってまして、3シリーズと5シリーズと X1 を現地生産してるんですね。なので、中にこう中国生産された車も日本に入ってきてるんでしょうけども、3シリーズ5シリーズ X1 乗ってる方は、結構ね中国産に当たっちゃってるのかなって気がします、ね、できれば中国製の車なんか乗りたくないよと思うかもしれませんが、結果的にね、中国のパーツ使わない車っていう方がもしかしたら少ないかもしれないんでね、この辺はもしかしたら知らない方が良かったのかなっていうニュースかもしれませんね。次のニュースですけども、欧州自動車工業会っていうのがありました。ヨーロッパの方ですね。7月15日に6月のね欧州全域の、新車ですねの、乗用車の方なんですけども、販売結果公表してますと。で総販売台数がね150万7303台ということで、これまたね34ヶ月連続でね前年実績上回ってるんですね。これすごいですね。34ヶ月つまり前の年より上に売れてるわけですよ。これすごいですよね。で主要8社の、ね、販売実績なんですけど、で皆さん1位から8位まで分かりますかね。1位はねアウディなんですね。フォルクスワーゲングループって言った方がいいのかな。アウディ、セアトとかいろいろ入ってるんですけども、こちらがね、堂々の1位、8ヶ月連続ね。で2位がルノーグループで、3位が PSA グループ、プジョーストロインですね。4位が BMW グループ、5位が GM のオペルですね、シボレ含みますと。で6位がフォードモーター、7位が FCA、フィアットクライスラモービルですね。で8位がダイムラーということで、こういった順番になっています。ヨーロッパ車売れてますね。中国でも車売れてるし、ヨーロッパでも車売れてますという形になっています。ヨーロッパにいろいろな、ブレイクジェットなどありましたけども、なんだかんだね今のところそんなに大きな悪影響出てないですよね。そんな感じがします。あとね国内のニュースになりますけども、日産のジュークにねスタイルパッケージというのが新たに設定されました。このジュークっていう車なんですけども、かなり特徴あるデザインでね、最初出た時びっくりしたんですけども、結構女性にね、年齢問わず女性に人気がありますね。私の周りの女性でもですね、ジュークが好きっていう人が結構多いんですよね。で先日ねナンバープレートがね19、ジュークっていう形で数字の19当ててる車がいまして、あうまいなって思わず思ってしまいましたね。あれちょっと私考えもつかなかったんで、ナンバー19ってちょっと面白いなって思いました。でこの今回のスタイルブラックパッケージっていうのはですね、価格は83,160円ということで、なんかこれで付けれるらしいんですけども、キセノンですね、HID とブラック17インチアルミが設定されまして、10万円切るお手軽な形でこういった部品付けれますよと、そういうセット装着が売りですよってことで、スタイルブラックパッケージというのが出てきましたね。次のニュースですけども、7月19日ですね、ジャガーランドローバーがですね、XE っていうねこうジャガーの中にブランドがブランド車種があるんですけども、 XE のね2017年モデルの受注開始してますね。でこの XE っていう中のね SE っていうグレードがあるんですけども、これがね439万円からっていうね新しい価格帯でね、ジャガーの販売も広げようとする、量販の広げましょうっていう間口に広げるための XE モデルが出てきたんですけども、これがね直列4気筒の2リッターの200馬力っていう形かな。で、かつての、ね、ジャガーの威厳とかね紳士的なブランドイメージを持ってる方だとね、ちょっとなんか今のジャガーは威厳ゼロだなっていう感じがしちゃうと思うんですけども、ここに来てこのジャガーのちょっと変わっちゃったスタイルっていうのかな、これがなんとなく車としてまとまってきた感じがしますね。ただその XE クラスっていうのがね439万円ですよというところで、この買うという時にね買い物的にはどうなのかなっていうのが疑問が残りますよね。車の出口戦略ですね。どうせこのね XE 買ってもですね一生乗らないですよね。
でもどこかで売らなきゃいけなくて売らなかったり手放す時期が来ると思うんですけども、これ439万円で買っても間違いなく数年後にはね驚くくらい下落してますし、そもそも最初に439万円ってちょっと中途半端なねジャガーなんだけども、ちょっと中途半端な、ね、下の方のグレード、高級じゃないし結構下のグレードっていうのを中古で買うときに、ね、そういった車がラインナップされてもなかなか、ね、売れないと思うので、売れないってことは下取ってくれないってわけで、かなりそのユーザー的にもねある程度の値段を持って中古車探すんだったら XE 買うんだったらねベンツ の、 S クラスとかね7シリーズなんか BMW 7シリーズなんかをね消費者としてはターゲットに入れると思うんで、この XE が中古で売れることを考えるとまず難しいんじゃないかなというところで、出口戦略を考えるとこの車はちょっと手を出さない方が、どうしても乗りたいんだと XE に乗りたいって方以外は439万円でこの車には手を出さない方がいいんじゃないかなと私個人的には思います。はい、次のニュースですが 911GT3 ですね、ポルシェで、こちら改良の新型スクープされてきました。一足先にねカレラとかが新しくなってたんで、まあ、それのねヘッドライトとかバンパーのね改良型カレラと同じような形で GT3 出てきましたね。でなんかね、まあ、GT3 っていう聞くとまあ、自然吸気エンジンのね、まあ、紛れもなく最高峰モデルなんですけども、なんかマニュアル復活って話もあるみたいですね。今はなんかずっと PDK でねセミオートマチックというかほとんどオートマチックの車なんですけども、これマニュアル復活ということ嬉しいニュースですよね。GT3 もね一つ前の997型の時の、には6速のマニュアルがあったんですけども、例えば 3.8 と 4.0 があったと思うんですけども、これがね911シリーズでは最後のマニュアルだったと思うんで、あえてねこのモデルこの GT3 がいいんだっていうので997型乗ってる方も結構多いんですけども、ここでねまたマニュアル復活したらまた面白いなと思います。ただこのね自然吸気の最高峰の911GT3、こちらの仕上がりはすごく楽しみにしています。最後ですけれども、ラ・フェラーリの、ね、オープンモデルが9月に、ねフランスで開催されますパリモーターショー16で、ワールドプレミアムされますと。この車は結構、ね、写真出回ってるので知ってる方も、ね、多いのかなと思うんですけども、名前がまだ決まってなかったんですね。ラ・フェラーリのオープンモデルということで、ただもうこれ売り切れちゃってるんですね。もうワールドプレミアムされる前にもう全部完売なんですけども、これがね、まあ私的にはラ・フェラーリスパイダーみたいな感じでね、4号8もスパイダーありましたんで、こんな名前になるのかなと思ったらですね、名前今回リークされまして、その名前がですねラ・フェラーリ・アペルタと言います。ちょっとなんかあれと思いましたけども、4号8スペチャーレの時にねアペルタっていうのがあったんで、まあそのラインナップでねそう来たんだなっていう感じがしました。まあ、オープンカーと言いましてもですね、4号8スパイダーみたいな感じで完全なオープンじゃなくて、まあ、ポルシェとかでタルガトップみたいな感じな形態になってます。でこの、ね、ラフェラーリアペルタなんですけども、アペルタって意味がその、まあ、イタリア語なんですけども、その解放されてるって意味ですね。まあ、オープンから、ね、空間的な意味も込めて解放っていうのが当ててあって、まあ、なかなかいいかなと思ったんですけども、深い意味ではですねちょっと私的にちょっと調べたんですけども、このアペルタにはその自分と、ね異なる異種なものを拒絶しないっていうようなこう人生観的な、ね意味合いの解放って意味もあるようなので、このラ・フェラーリアペルタっていうのはとてもいい名前だなと思いました。以上今週の自動車のニュースでした。車大好き僕のラジオ、はい、ここからはですね、NVIDIA という会社についてちょっとお話ししていきたいなと思います。皆さん NVIDIA という会社ご存知でしょうか。アメリカの会社なんですけれども、アルファベットでね NVIDIA と書いて、まあ、日本では NVIDIA と読みます。こちらの会社ご存知でしょうか。NVIDIA って聞くよりもですね NVIDIA GeForce なんて言葉を聞いた方が分かりやすいかもしれないですね。はい、そうですね、パソコン好きな方だったら分かると思うんですけども、ビデオカードグラフィック系のね、グラフィックボードのメーカーとしてすごく有名ですね NVIDIA GeForce。 こちらの名前がね馴染みあるかなもしれません。で私も GeForce
使ってます、使っていて、パソコン買うときにはね、本当にこのビデオ、あの動画もやってますので、グラフィックボードすごく気にしてて、GeForce、NVIDIA の使ってるんですけども、あの NVIDIA 製のですね、このまあパソコンではおなじみなんですけども、なぜそんな話を今するかというとですね、自動運転システムにですね、NVIDIA のね、モバイルプロセッサーすごい使われてるんですね。代表的なのでアウディが、ね、ものすごい使ってますよね。で世界的にもものすごい使っていまして、この NVIDIA さんの、ね、パートナー企業としましてはですね、もう名だたるメーカーが多いですね、まあ、先ほどお伝えしたアウディですとか、あとはホンダ、BMW、テスラ、ミニ、ロールスロイス、あとポルシェ、ランボルギーニ、フォルクスワーゲン、アストンマーティン、シトロエン、フィアット、プジョーなどなど、主要なメーカーが、ね、パートナー企業になって、この NVIDIA の、ね、モバイルプロセッサー、搭載して自動運転を支援していってるんですね。でこの NVIDIA なんですけども、大体そのパソコンなんかはですね、グラフィックで有名で、 CPU じゃ GPU の方です、あのグラフィックプロセッシングユニットの方なんですけども、すごくその最速な CPU とかこの GPU を作ってるんですけども、これがですね今年の1月にですね、あの発表しまして、自動車自身がこう周囲を認識してね、あの安全な経路で自らこう走行できるようなこう人工知能テクノロジー AI ですね、そのドライブ PX2 っていうなんかこうチップセットを発表したんですね。でこの、ね、チップは、ね、自動車用のこうスーパーコンピューターでですね、その、まあ、プラットフォームなので、いろんな車種に今後、ね、展開されるのが期待されていまして、今流行りのディープラーニングですね、まあ、深層学習、あの深い層の学習って書くんですけども、こちらを、ね、なんか1秒あたり24兆回くらい行えるということで、かなりすごいプロセッサーになってます。ディープラーニングってあまり聞き慣れないと思うんですけども、今後、ね、結構キーワードとしていっぱい出てくる言葉なので、ぜひ、ね、これを機会に覚えていただけたらなと思いますが、あのいろいろ、ね、ニューラルネットワークとかこの学術的ないろんな話があるんですけども、あのそんな難しいことはさておき、あのざっくり抑えますと、あの機械が、ね、物事を理解するための学習方法なんだと、まあ、これだけ押さえておけばいいですね。そのディープラーニングを搭載してますというのでですね、このドライブ PX っていうのがですね、まあ、2今回では2なんですけども、最初のドライブ PX っていうのが第一世代のやつで、いろんな、ね、自動車メーカーに採用されてます。先ほどお伝えしたメーカーがパートナー企業となって開発、ね、推進されてるんですけども、こちらがですね本当に、今回すごいのがですね、開発者向けキットっていうのが出まして、まあ、自動運転支援官で、ね、開発キットがありまして、だから12万円ぐらいで、ね、当時売ってましたね。で今となってはその結構、ね、12万円だと学校のね、あの大学の工学系の研究室なんかでもね、あの手に入りそうでね、この12万円でこういうね、いろんなことできたら羨ましいなと。なんかちょっとね、映像を見たら、あのいろんなカメラの情報をもとにね、こう駐車の車高入れができたりとか、あらゆる車のこうセンシングによって、まあ、前方にどの車がいるんだとか、レーンを検知するとかっていうこともできるんで、あすごくそのいろんな研究に使えるあの開発キット出てるんだなっていうので、ちょっと羨ましくなりました。実は私もあの22歳からですね、25歳まで、ね、大学の方で自立移動ロボットの研究をしてたんですね。大学院ちょっと修士課程まで行ったもので、大学でちょっといっぱいお世話になりまして、まあ、浪人もしちゃったんでね、あの人よりもちょっとね長く学生時代を楽しませてもらったんですけども、その時にねこの自動運転の時代に自立移動ロボットという形で研究してたんですね。でまあ、学会も出ましたし、もちろん登壇して発表したこともあります。まあ、今でもね検索すると恥ずかしながらね私の論文が出てきたりするんですけども、まあ、ちょっとそれはさておきまして、当時ねその私がやった20年ぐらい前ですか、その時にね自動車にね装着したカメラ映像から道路の状況をねあの解析して、レーン検知して、ステアリングの制御を行いますっていうのが私の論文だったんですけども、まあ、とにかくねこれはね学会に行くとねまあまあいじめられるんですね。だいたいその車にカメラなんかついてない時代なんで、その処理時間はどうなんだと、リアルタイムでそんなことができるのかと、でカメラは1個で足りんのかとかね、いろんなことが言われましてね、あげくね、まあ、北海道ね冬なんか真っ白になっちゃうわけで、冬はどうするんですかと、冬はカメラなんか意味ないじゃないですかみたいなこと言われて、結構学会ではねボロクソにいじめられた経験があるんですけども、まあ、それが今ではね、まあ、普通に車にカメラついてますし、でドライブレコーダーとかね、なんかアイサイトとかね、あの衝突の防止とかねついちゃって、センサーもいっぱいついてます。テスラなんか自動運転もできちゃいますけども、まあ、その当時私がいた時はそのパソコンもすごく遅くてですね、まあ、使ってるのノートパソコン持ってノートパソコン持ってる時も結構すごかった時代なんですね。でインテルのねその時ペンティアム2のね266MHz とかね、そのぐらいでしたね。でそれでもすごかったんですけど、やっぱり、ね、全然その処理速度が遅くてですね、白線を検出して、で車の自社位置をこう推定して、何秒間後にはこの位置にいるからステアリングの制御はこうだっていうのをね算出して弾き出すまでにえらい時間がかかるんですね。
なんとかかんとか実運用に耐える形には計算したんですけども、それでもやっぱりすごくあのパソコンが遅い時代だったので、今ねこういう NVIDIA なんかがねこう開発キットなんか出てくるのを見るとすごく羨ましいなって感じます。でちょっと話がそれましたけども、今回その NVIDIA っていうのを紹介しました。あのパソコン買うときなんかにはね、あの自動運転ということで NVIDIA の、 あのこのプロセッシングユニット結構これからいっぱい搭載してくると思うんで、かなりね外に出てくることはなくて縁の下の力持ち的な、ね、存在で車の内部に内蔵されているパーツではあるんですけども、これねあのぜひ今度パソコン買うときなんかはあのビデオカードね、グラフィックボードにも使われてますんで、 NVIDIA 製の、グラフィックボード積んでるパソコンぜひね購入の検討にしてみても面白いのかなと思います。少々今日は車とはお話がずれましたが、NVIDIA 製の自動運転システムのお話でした。はい、それではエンディングになります。関東地方の小学生なんかもう夏休み入ってるんですかね。なんか7月21日ぐらいから夏休みということで、ね、8月31日、9月の、ね、頭まで休みということで羨ましいですね。もう夏休みね、ちらほらいろんな地域も入ってくるのかなと思うんですけども、本当に夏本番になってきました。札幌はね、あの夏がとても短いので、あとボケーっとしてるとね、夏あっという間に終わっちゃうので、ちょっとね、なんだか気がついたらね肌寒いななんてことになっちゃうんで、こう暑い日見つけるとねすごく楽しんでおかないとって、ちょっとねついつい気が焦ってしまっています。なんかちょっと先ほどニュース見たところですね、あの高田製のエアバッグ問題、結構ちょっと進展というか新たになんか GM がね430万台追加リコールみたいなのも入ってまして、なんかここに来てね落ち着いたかなと思いきや、またねちょっと泣き面にあのちょっと来ちゃったなって感じしますけども、約580億円ね、まあ、追加リコールみたいな感じで、結構なんかもうすでにね1兆円超えるんじゃないかということでね、あの言われてましたけど、ちょっと大変な状況になっちゃいましたね。それとね、支援はね国内外で27社ぐらいがね名乗り上げてるそうなので、なんとかねこの問題がうまく片付くといいなと思います。あとですね、最近フィンテックっていう本を、フィンテック絡みの本を読みました。フィンテックって言葉あの聞きならない方もいらっしゃるかもしれないませんが、ファイナンスと、ね、テクノロジーっていう造語なんですけども、それでフィンテック、ね、合わせなんですけども、金融関係の、ね、まあ、お金ですとか投資にまつわる形の、まあ、IT 化技術化みたいな感じで捉えていただけるといいと思うんですけどもですね、その中にですね自動車保険について書かれてたんですね。で日本ではソニー生命か何かが、ソニー生命がねすでにやってるみたいなんですけども、運転の仕方で保険料を決めるっていうものが書かれてましたね。アメリカでは、ね、結構普及してるみたい、あの普及してるみたいでですね、車にセンサーのようなものをつけて急発進とか、ね、急ブレーキ、まあ、乱暴なハンドリングとか、ね、してないかってそういうのを計測しまして、危険運転の、ね、車には、危険運転の車と安全運転してる車で保険料の差別化をしましょうと。つまり安全運転している人には、保険料を安く、荒い運転する人にはあの保険料高くしますというような感じでね、センサーつけてね、保険料の区別化、差別化するのがね、実際もサービスインしてるみたいなんで、これ面白いなと思いました。日本でもね、確か調べるとね、ソニー生命がね、ちょっとあのここまでアメリカほどじゃないんですけども、やり始めてるので、これ面白いかもしれないですね。でこのあたりのね、保険の事情、自動車保険の事情なんていうのも改めてね、今後ねご紹介していきたいと思っています。暑い日が続きますけれども、夏本番、あの熱中症などに気をつけまして、ぜひ皆さん夏を満喫してください。今週も聞いていただきまして誠にありがとうございました。また来週もこの時間にお会いしましょう。クルーズソフトでした。